じゃあお願いしていいですか。はい、今からちょっと野菜の名前をこうポンポン言っててほしいんだけど、ちょっと言ってもらっていい？野菜、はい、野菜、例えば人参とかじゃがいもとか玉ねぎとかピーマン、あ、いいですね。ナス、ナス、どんどん、キャベツ、レタス、セロリ、キュウリ、トマト、結構ブロッコリー、野菜好きだね。トウモロコシ、グリーンピース、52枚いっちゃうんだけど、まだこんぐらいにしとこうかな。じゃあ、うん、今いろいろ出たんだけど、この中である生物、生き物が嫌いなものがあるんですよ。これなんだけど、ね、猫、まあ、嫌いというか、まあ、玉ねぎはね、食べたらあんまり良くないって言われてますけど、じゃなくて、この猫が見たらびっくりしちゃうもの。猫こういるでしょ、こうピッて見せたらピョンって嫌だって逃げ出しちゃう食べ物、この中のやつも知ってます？え、実はキュウリなんですよ。へえ。これ YouTube で猫スペースキュウリで調べると分かるんだけど、こう猫の後ろにキュウリ置くし、猫気づいた瞬間でピョンってマジでびっくりしてピョンっていくの。それもその様がすごい面白いんだけど、今日はそれをちょっとマジックでやってみたいと思います。これ猫ちゃんです。可愛い猫ちゃん、尻尾もくるんって回って、でちなみにこれ裏にもこうやって書いて触ってもらっていいですか？はい、まあ、ただの猫ちゃん、OK、でこれ置きます。じゃあ今からこの中からキュウリを決めたいと思うんだけど、じゃあ1枚取ってください。でそのカードがキュウリです。お二人で見て覚えてください、はい、じゃあカメラにも見せてあげてください。はい、 OK ですか？はい、はい、そしたら中に入れちゃいましょう。埋めちゃいます、混ぜちゃいます。こうするとどこにそのキュウリがあるのかわからないですよね。でもこの猫ちゃんはわかるんですよ。今からこの猫ちゃんに1枚ずつキュウリを、あ、キュウリじゃない、野菜のカード見せてあげたいと思います。もしキュウリのカードが来たらわかるはず。いきます。多分違う、多分違います。まあ、こんな。多分違います。多分違います。お、見てください、これ。驚いてるの、わかります。尻尾ピーンってなって、そう、尻尾ピーンってなってるし、本当だ、裏もちゃんとこうやってね、驚いてるでしょ。キュウリのカード何でした？ハートの10。